信じるな、疑うな、まず確かめろ。何をやったところで全て自分が選んでやっていることなんです。例えば車が来ていない、ね、横断歩道、信号も青、歩いていました。そしたら隕石が落ちてきてぶつかっちゃ大怪我をしました。何も悪いことはしていないけれども、その時刻にそこを歩こうとして歩いたのは自分でしょ。自分で決めたわけでしょ。だったら自己責任なんです。この自己責任がある人は内側から輝いてきますよ。全ては自己責任。